角井さんのご印鑑はお持ちですか？そうしましたらですね、この、長崎です。はご実家とかでは、はい、ちょっと長崎に電話をして聞いてみますので、数字の方はできるかもですけど、ここの方は必ずつかないので、マンション名などはつかないので、ちょっと日本線で聞いていただいて、そうですね、聞いてもらって、じゃあそれだけちょっとお預かりします。はい。はい、そうですね。ごめんなさい、この3、はい、これ、入れていただいて、この辺りの写真をお願いいたします。ここですね。はい。はい。あとはですね、電話線のある方、パスポートのある方ですね。はい。はい、お願いいたします。奥さんの免許証をお願いします。ということではないですね。ちょっととりあえずここまで、はいはい。ここはまだ変わる前のお父様お母様の方の方で書いてください。ちょっと待ってください。610番でお待ちしています。皆さん新幹線ですね。長崎、婚姻届が先でその後という考え方になるので、これは6月の下旬になるんですけれども、お引っ越しと本籍というのは関係がないので、大丈夫です。そうですよね。新本籍の方でよろしいですか？住所じゃなかったら、何もしてないんですけれども、これは新本籍なので、住所とは関係がないので、ここに書かれましたら、もう今日から長崎の本籍になります。本籍はそうですね、大丈夫です。関係なくね、ご住所だけ。そうです、そうです。はい、はい。613番のカードをお持ちのお客様、10番の窓口までお越しください。ここで初めて、日本の名前、カタカナの名前ですね。前なので日本ですね。ここ前なので日本の宇治が命だけですから。カタカナで旦那さんの。
あともちろん大丈夫です。今日ですね。で、署名なんですけども、ここも変更前のお名前で、こちらを調べている間にですね、これをご記入いただいて、圧をかけていただけますか。お願いいたします。